今回ご紹介するのは、セイコーの自動巻き時計、ロードマチックです。1960年から70年代に製造された実用コレクション。高度経済成長期真っただ中の活気あふれる時代に誕生し、当時のグランドセイコー、キングセイコーに次ぐ準高級機として人気を博しました。こちらは56系と呼ばれる諏訪工場製の優秀な機械を搭載したワンピースケースモデルです。文字盤は放射仕上げのグレーカラー。バーインデックスとバーハンドの組み合わせ。3-1にデイデイトが配された視認性に優れた風貌デザインです。SS ケースはラウンドフォルム。裏蓋は密閉性の高いケースが一体型となったワンピース構造です。バンドは当時の専用ブレスレットを装着しています。国産アンティークの魅力が詰まった一品です。セイコー。セイコーは創業よりこれまで数々の革新的な商品の開発とともに、オリンピックなどの国際スポーツイベントを通して、時と時計の文化や産業の発展に貢献してきました。創業から100年以上もの歴史を刻み続ける、日本が世界に誇る時計ブランドです。ダイヤル、文字盤。特に目につく大きなダメージはありません。文字、メモリのかすれ消えもありません。針、インデックスは軽く経年変化しています。ケース、裏蓋。すれ、小傷が認められます。裏蓋の刻印は鮮明です。大きなへこみなどはありません。風貌。特に大きな傷やスクラッチはありません。日常装着時の視認性も十分に確保されています。ブレス。バックルにセイコーマークが確認できます。すぐに装着可能です。操作方法。右サイドにあるつまみがリューズです。そのままのポジションで出巻きができます。自動巻きの時計ですが、針が止まっている場合などは、時計本体を小中で軽く振り、ローターの音がします。手動でリューズを巻き上げて、針が動いていることを確認してご使用ください。リューズは、右回し、時計回りに、指先の腹で前方に押し出すようにして巻き上げます。できるだけゆっくり優しく巻き上げてください。ルーズを1段引いて回すと、デイデイトがチェンジ。2段引いて回すと、針が動いて時刻調整ができます。ハック機能、秒針停止付きです。付属品。OH 明細書、令和2年10月実施です。日差は、24時間の実測で30秒以内に収まっています。実装時は多少の姿勢差はあるかと思います。ラグ幅は 18mm。ケース径は約 37mm、ルーズ含まず、縦、ラグからラグまで約 43mm、厚さ約 10mm、風防含む、腕回り最大 18cm 前後です。この時計の外観コンディションや精度など詳細は説明欄にリンクを貼っていますので、ぜひご覧ください。またお気に召しましたらチャンネル登録もよろしくお願いします。時計の委託、アンティーウォッチマンがお送りしました。